どうもどうも、皆様いかがお過ごしでしょうか。ケンテスでございます。今回ですね、この間の新シリーズのシーザーサラダが一部マニアの人に大好評だったということで、グリーズファビュラス第2弾早速やりたいと思います。で、今日はこの間はシーザーサラダでサラダだったんですが、今回はおかずになるグリーンイズファビュラス豚巻きキャベツの香味ネギだれ、ほったらかしでめちゃめちゃ簡単で美味しいレシピです。早速作っていきましょうか。キャベツがまだ今の時期は春キャベツがまだ出てるので、すごく柔らかくて火の通りがいいということで、今回のレシピすごく向いてるんですよね。しかも今回丸まま使えます。これもう外葉硬いとこ取った状態です。これまず半分に切る。2等分に切ってから全部これ8等分にするので、これをさらにこの芯を中心に4等分にします。ザクとザクザクグフ。そしてこれを洗ってきます。よいしょよいしょ。いやいやバタバタしちゃった。さっと洗って軽く水気を拭きます。そしてきれいに並べました。で、豚肉はなんとなく軽く塩しとこうか。軽くでよかですよ。芯があるんですけど、ちょっと食べづらいんで切るんですが、ポイント、豚肉を巻きますが、これくるりとちょっともうバラッと崩れないように豚肉で押さえるといった雰囲気ですね。しっかり巻きつけるというよりは豚肉でこのばらけないように留めるといった雰囲気。このようにこう巻くでしょ、こうやって。でこれ豚肉で巻いてから、これポイントなんですけども、ここの芯を切り落とします。これ先に芯を切り落とすと葉っぱがバラバラになってしまって巻きづらいので、豚肉ファースト、芯セカンドで、この芯はもったいないのでちょっとこんな風に切って、今これ芯を細く切りましたけど、よく考えたら今いいことを私思いついたという。なんとこれバラバラにフライパンの中でバラバラになってしまうのでインしちゃう。これすごいね、このアイデア。ちゃんと見えます？多分こう豚肉をキャベツで巻くレシピっていっぱいあると思うんですけど、これ芯をインするってなかなかないんじゃないですか。ほらこれ画期的。素材を無駄にしない。はい、こういう感じでしっかり芯を忍ばせましたら、もうこのままフライパンに並べていきますが、私これガスコンロ使ってます。ガスコンロで加熱した時はこの周りが一番火力が辛いじゃない、すいません、強いんですよね。カリカリチキンステーキの時も言いましたけど、なので元芯があったちょっと硬い部分を外側に、ここ辺柔らかいんですよ。この芯があった硬い部分を外側にして並べていきます。このように芯があった部分は外側に、これできれいにどんどん並べていきます。最後のキャベツ、ちょっとギリギリの勝負なので、ギュッとやっていただいたら、むぎゅっとやってこう詰まってる感がまたいいですよ。本来的には先にちょっとサラダ油やってた方がいいかも。ちょっと忘れちゃったね。でこうサラダ油もちょっと広げる感じで。ではもう好みでなんですけど、にんにくを1かけぐらいスライスを散らします。やっぱりこうパンチが出る味になります。おかず感が出ます。なんとなく1かけぐらい。
でじくじく中火でじくじくしてきました。音が。ここでお酒です。いいですか。お酒をかけて蓋をミュギュッと、もうこれ押し付けていいです。全体こういう感じでこのまま火をこれで弱火にしまして酒蒸しにしていきます。ギュッとこの酒蒸しにすることによってニンニクと豚肉の風味がキャベツにどんどん染み込んでいってじわっとした美味しさになっていきます。弱火でだいたい15分ぐらいですかね。今10分ちょっと蒸し焼きにしてるかな。いい感じになってきてます。でその間に仕上がる直前に今からタレを混ぜてください。これ万能ネギ、あと全部他は常備調味料で合わせていくだけ。お醤油、お酢、で決め手は生姜のすりおろし、たっぷりいきます。私好みですけどね、たっぷりでごま油、風味付けのごま油、さっぱりしながらも少しパンチを効かせる。で万能ネギの小口切りもたっぷりで、恒例の面倒くさくなっても一気に入れちゃうというのがね。はい、これで混ぜる。見てください。オープンします。最高、最高っす。では盛り付けていきたいと思います。いい感じでございますよ。あ、いい香り。豚とキャベツの甘い香りが。これ好みで最後強火でこんがり仕上げたりしてもなかなかいいと思うんですよ。そのまま当然フライパンごとねテーブルにドンとこう出していただいても迫力があっていいと思いますよ。では最後の1個、最高。この照りツヤ感でニンニクたち、このむぎゅっと感が僕大好きなんですよね。このいい色ツヤもいい感じで蒸し上がりました。そしてこの香味ネギだれ、これを適宜かけていきます。これが合うのよ。本当に大好きこれ。はい、これでご飯と一緒にいただきます。豚巻きキャベツの香味ネギだれ完成でございます。豚巻きさんファビュラスよ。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 ではいただきます。このフォルムが大好き。むぎゅっとしたね。そしてグリーンイズファビュラスでも恒例の D&B。 ではいただきます。完璧なバランス。15分しか蒸してないのにとろっとしたこのキャベツの甘み、豚にんにく、そしてこのさっぱりとしたネギだれがものすごくよく合います。これいいですね。あとは本当にお好みでもっととろっとしたキャベツがお好きな方は20分とか25分とかもっと長い時間蒸し焼きにしていただくとほんととろとろになりますし、下の方強火で仕上げるとこんがりになりますから、そんな風に自分の好きな食感とか味に仕上げていただければなと思います。ちょっとね15分とか20分って時間かかるわと思われる方もいると思うんですが、本当入れるだけでほったらかしにできるので、その間に
なんか味噌汁作ったりもう一品作ったり、あと洗い物できたりとかっていう時間も有効に使っていただいたら本当にお家で活躍するレシピだと思うんですよね。シーザー、そして豚巻きキャベツきました。これやっぱ僕野菜も好きなのでどんどん熱くなりますしね、続けていきたいと思います。いやー、ちょっとキャベツさんファビュラスよ。どうしても言いたいという、すいません。柔らか。忘れてた。締めのセリフは最後までご視聴ありがとうございました。そして高評価、チャンネル登録の方もぜひよろしくお願いいたします。それでは。